このスイッチを、これで、これで高速中速って言うんだって。してる今これ中速、低速で、もう一回やると中速。早っ。もう一回やると高速。うわ、高速はいらない。楽々モードでいい。長押しすると楽々モード。なんか楽々モードが超楽。抵抗感じると速くなった。また遅くなった。これ楽々モードいい。さっき太い木に差し掛かった時は、急に力が強くなった。ここら辺石があるかな。いや、これ素人には本当にいい。回転数が勝手に変わってくれる。じゃあむっちゃんやって。全然抵抗ないじゃん。抵抗かかった途端速くなったね。この辺切っちゃっていっぱい。いいよね、切ってね。その先はあっちいっぱい。大きい木とか。
ごいな。痛いな。ちょっと待って。はい、じゃあこれで。はい。クリクリって上もっと上げた方がいいんじゃん。ボン。あれ落ちてこないんだけど。すごくないなんか。きっとさ、気圧でさ。ティーバいただきます。うん。いいやけど。この香りがいい。だって桜の木がいてさ、桜のチップの香りがついてる。あ、本当。うん。なんかすごい香ばしい。この桜のがなかなか燃えなくて。
うん。桜チップになってうん。美味しい。金のってわけじゃないんです。いいフライパンになるんじゃない。うん。下がこんな感じ。いい感じ。そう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 。本当ここキャンプフィールドみたいで本当にいいと思うんだけどね。あそこのさ、何気にさ、埴輪の連中見てあれ。すごくないあれ。もう出来上がりました。じゃあお皿持ってくる。すごい。砂肝です。いただきます。うん。すごいね、この雨降りの中。この屋根のおかげで炉は全然濡れません。ギリギリ濡れません。絶妙に。この雷の中、ダッチオーブンバーベキューやってます。
ごい雨だよね。じゃあいただきます。これです。いただきます。すごい濃厚だ。これもう焼き鳥焼けたの？じゃあいただいていいんですか？いただきます。熱いかな。なんか身がしっかりしてる。あとなんか燻製みたいに香ばしい。これ巻きでやったからすんごい香ばしい。それ何？しいたけ。それいい。明るくなってきた。ほら。で焼き上がった鶏もも、これ今食してます。以上です。すいません、先ほどちょっと紹介し忘れたのは、これが地元のアスパラガスに、自宅から持ってきた余った豚肉を巻きました。すごい上手に巻いたねこれ。超細かい肉。細かい肉。ちょっといただきます。なんていうの？第一印象香ばしい。すごい。すごい香ばしいんですね。薪で焼いた。でお肉も決してカラカラにならなくてジューシーです。で中に入ってるアスパラガスと絶妙に合います。なんか木に巻きつくツタのようにぴったりこうバラ肉が上手に巻いたね。この間俺こんなに上手にできませんでした。美味しかったです。以上です。